その肩甲骨の動きには6つ動きがあります。背中の後ろ側で肩甲骨が上に持ち上がる、そして下がる動作、そして背骨の方に肩甲骨が近づく、離れるという動作、肩甲骨外側に羽が広がるように持ち上がって腕を下ろす際にまた下がる、肩の動きを引き出していきます。肘もだんだんと遠くに伸びたり後ろに引いたり、心地よい場所は見つかりましたか？はい、結構です。では今度はこのボールを腰の後ろに回していきます。手の甲をボールに押し当てていきましょう。コロコロとご自分の方と遠くの方へボールを転がしていきます。ゆったりと呼吸を行い、遠くの時に胸がぐーんと広がる感じ、腕が遠くに伸びていく感じ、脇元がスーッと広がっていく感じをイメージしてみてください。幅を調整して行っていきます。肩の付け根、外に開いていくようなイメージです。このエクササイズは胸を張るといった動きにもつながっていきます。猫背の予防の体操にもなっていきます。さあ、ゆったりと呼吸を。さあ、しっかり体幹は安定して行えていますか？胸が開くときに息を吸い、降りるときに息を吐いて行っていきましょう。だんだんと腕の重さが遠くへ。さあ、背骨もぐーんと伸び、腕の反動が降りるときに足の裏、下半身でも受け止めます。さあ、背骨も伸ばしましょう。